首が凝ったり肩が凝る、猫背のせいで呼吸は浅くなって肋骨が広がって腹部が太く見える、年々肩が上がりにくくなって肩甲骨がひっついて剥がれない、そういった方は一緒に座ったまま体をひねっていきましょう。まずは手を開いて体をひねっていきましょう。これだけでも背中、胸、可動域が広がってくるんで呼吸がねすごく深くなってきます。しっかり手をね後ろに回すことを意識してください。ですね、筋膜から剥がれて姿勢が正しくなりますから、持ったものを遠くに置く感じで手を後ろに回しましょう。できるだけ大きく後ろに物を置くようなイメージ、リンゴを遠くに持っていく感じで、時はゆっくりの方がいいです。しっかり大きく引っ張りながら動かしていきましょう。じゃあ首を前後に動かしていきましょう。首の筋肉が硬くなるとやっぱりね猫背を引き起こしやすいんで、猫背から首がストレートネックになる人もいれば、ストレートネックから猫背になる人もいます。あまり動かさないとこ動かしていきましょう。手を腰に当てて胸をしっかり張りましょう。脇を締めるイメージで、脇を締めてたまに休んで、少しずつ動かしてる感じが分かってきますからね。横に手ついて反対の手をこう振り持っていく感じで脇腹背中を伸ばしましょう。ついてる手はね伸ばしてもいいです。吸って吐いていきましょう。キープして伸びる。しっかり伸ばしていきましょう。さあ反対も一緒です。伸ばしましょう。フックのも伸びるけど止まるのも伸びますよね。ね、静的ストレッチ、動的ストレッチっていう部類があるんですけど、止まって伸ばした方がいい部分もあれば、動かして伸ばした方がいい部分もあるので、うまくね、この後もメニュー組み合わせてます。最後までいきましょう。伸びた。じゃあ今度は体をね、振りましょう。長くやってもいいし、ひねる動きっていうのが筋肉をね、雑筋脂肪のように伸ばすことができるんで、一直線に引っ張る動きよりもね、ひねった方がね、よく伸びます。今度ね、しっかり肩を持ち上げたら一気に力を抜く。ストーン、ぐーっと持ち上げたらストーンと落とす。肩をね、上げることってあんまりないですよね。気づいたら上がってることもあっても意識して上げることないですよね。さらに上げて、さらに落とすことすると肩が緊張して上がってる時に気づきますから、
むが大事。よっしゃ、手で横に伸ばして首倒して、手で肩を押さえましょう。これちょっとね、首と肩しっかり伸びすぎちゃうんで、もうカミカミだな。なのでね、あんまり無理してね、押さなくていいです。歌いかのどうかなぐらいいいです。歌いまでやるとね、次の首出てこなりますから。伸びる、反対も一緒、行きましょう。伸びる、やっぱね、ちょっと手でね、押さえるだけでもうかなり伸びるんで。あまりね、力抜いてもいいです。力抜いても戻してもいいです。肘曲げて脇をパタパタしましょう。これも肩を持ち上げてるんですけど、上げる落とすっていうのを腕の力使ってやってるんで、肩だけのやつでね、ちょっとリラックスしながらね、肩こりを取れます。ペースはね、任せます。1回でもいいし、2回でもいいし、マイペース。手を後ろについて、片手で膝持って体をひねりましょう。ぐーっとね、背中をね、丸めてみたり、胸を張ってみたり、いろんな伸ばし方をねしてください。ゆっくりね、時間かけて伸ばすとしっかり伸びます。胸張ったりね、腰丸めると、いろんな部位がね、伸びる感覚わかると思います。 OK、 反対も一緒、行きましょう。おー、こっちなんか痛えな、めちゃくちゃ痛えな。やっぱり腰丸めたり、ゆっくりね、背中伸ばしましょう。今の動きを少し早くいきます。手を浮かしたままぐーっとひねって、またぐーっとひねって、手をね、後ろにしっかり持ってきて、肩甲骨をね、動かしていきましょう。これも腰ね、丸めてみたり、胸張ってみたり、いろんな角度からね、伸ばすのが大事です。1センチ違えばね、伸びる位置変わってきますから。はい、手を頭の後ろに置いて、脇をパタパタしましょう。よし、ラスト、しっかり肘をね、後ろに持っていきましょう。ぐーっと持っていったら休める、ぐーっと持っていったら休める。ちょっと肩がね、だるくなるかもしれませんが、ね、肩の筋肉がね、ほぐれていきますから、ぐーっと伸ばす。 OK、 最後のメニューでちょっと肩がだるくなったと思います。しっかり上げてね、落とすことを最後5回いきましょう。ぐーっと上げて、1、2、3、4、5で肩を叩く、5回、1、2、3、4、5、反対も1、2、3、4、5。はい、お疲れ様でした。やった人はコメントください。